新しい学校のリーダーズのメンバーはなぜ集められたのか。そのゆえんとは。文章。皆さん、こんにちは。今日は新しい学校のリーダーズのメンバーがなぜ集められたのか、そのゆえんについてお話ししましょう。まず、この素晴らしいグループのメンバーたちは一体どうやって集められたのでしょうか。実は彼らはそれぞれに独自の才能や魅力を持っており、その個性が集められるきっかけとなりました。例えば、大人ブルーのメンバーは、彼らならではの魅力的な歌声やダンス、パフォーマンスで注目を浴びました。彼らは、若さとエネルギーを持ちながらも、大人の魅力も兼ね備えているため、多くの人々を引きつける存在となりました。また、新しい学校のリーダーズのメンバーは、欲しいという楽曲で大きな注目を浴びました。彼らの歌唱力とパフォーマンスによって、多くの人々が彼らの音楽に共感し、コメントを残すこととなりました。さらに、このグループの略称は何でしょうか？実は、新しい学校のリーダーズは、ミシリーと略されることがあります。この略称は、彼らの活動をより簡潔に表現するために使われています。最後に、皆さんが気になるであろう未来の展望についてお話ししましょう。来年の今頃、新しい学校のリーダーズは一体どうなっているのでしょうか？彼らは、さらなる成長を遂げ、新たな音楽やパフォーマンスで私たちを魅了することでしょう。新しい学校のリーダーズのメンバーの表情についても触れましょう。彼らの表情からは、彼ら自身のストーリーや感情が伝わってきます。それぞれのメンバーが持つ個性や魅力が、彼らの表情に現れているのです。以上が、新しい学校のリーダーズについてのコメントを聞く文章です。皆さんも、ぜひ、彼らの活動や音楽についてコメントを残してみてください。コメント数が増えれば増えるほど、彼らの活動に対するサポートがより大きくなることでしょう。どうぞ、彼らの未来への応援のコメントをお待ちしています。動画をご覧いただき、ありがとうございます。この動画が気に入っていただけましたら、ぜひ、あなたのコメントもお待ちしています。チャンネル登録もお願いします。